反落者。それはもちろん、今の、オーガさん、システムに対して不満がある、自身の、意向を否定するから、だ。それは当然だ。オーガさんの前では全ては同一の存在で、そこに規制はなく、そして区別も差別も必要がない、特別扱いも、だ。平等な権利、その上で、それはできません。それを言うだけだ。その時そのあるいは、私は神だ。その存在の意向さえ否定され、それは憤慨し。あるいは反発するために行動を起こす。一応、現状でこの状態を、テロリスト、とは定義するわけだが。それ、に対してなら、いかなるパワーも肯定、それ、が今の通り。一つの帰結はなったが、その存在は結局、死ぬまであるいはその主義主張を変えず、そのまま死んでいった、のかもしれない、のだ。そこまで至る理由は何か？それは今も、微妙にわからない。